特急電車で自分が取った指定席に座ってるサラリーマンを発見。あまりにズうずうしいのでドアが閉まる瞬間に飛び乗り、ほぼ満席なのを見計らって、私の席ですがと声をかけた結果、夕方6時前後の特急は結構通勤で使うやつが多い。金曜日ともなれば自由席も指定席もほぼ満席ということも多い。したがって、通勤で使ってるのか出張帰りかわからんが、とってもいない指定席に座るずうずうしい奴が現れるわけだ。こないだ、出張帰りに自分が座るはずの指定席に、5着席の30代のサラリーマンを発見。ノートパソコンを出して仕事をしているふりをしている。してたのかもしれない。あまりにずうずうしいので、待合室で時間を潰してからドアが閉まる直前に飛び乗り、ほぼ満席になっているのを見回しながら、自分の指定券の席へ。ちょうどサラリーマン、発車したので誰も来ないと思ったのかビールを開けたところだったが、残念、そこは私のお稲荷さん、元井指定席だ。すみませんそこは。慌ててビールを PC にかける始末。壊れてなければいいけど、ちょうど検察に来た車掌さんに、満席ですねと生温かく見守られながらどこかに移っていった。ごめんね。意地悪で、今時携帯でも座席指定できんだから、自慢のモバイルで予約しとけばいいのに。グッジョブ。そのサラリーマンはほぼ満席状態なのにその指定席は予約されてないと思ったのだろうか。グッジョブ。新幹線でもその手のはよく出る。最近はグリーン乗るようにしてるけど、